はい、皆さんこんにちは。白車予定地の場所を考案しております。この考案をしていきます。今期の機種は久保田の TRS60 の高音機を使用していきます。それではやっていきます。今こんな感じで草が生えております。まあ緑してきました。機械の音で、声が聞かないこともあるでしょうが、そこはご了承くださいませ。まあ、こんな感じで、あとでまたカメラを回したいと思います。それでは、カメラ撮影やっていきます。2回目の公演が終わりました。1回目か。今1回目の公演が終わりましたので、まあ、時刻は夕方の 5時38分ですね。まあ草が多いので、まあほんでこの手前がちょっとべちょべちょ、ですが結構奥のちょっと日が当たっちゃうとこがまあちょっと乾き目、まあここちょっと乾いてる感じ、ここは着やすかったですね。草が結構いいけど、こんな感じで、まあ土が乾いちゃうけ比較的着きやすいけど、まあもうここ大体草結構多かったけん、それ取ったりするのに大体15分ぐらいかかりましたね、時間的には。だから今ちょっと休憩してからもう一回作りたいと思います。ではまた2回目作りたいから、カメラを回したいと思います。それではやっていきます。2回目の公演終わりました。